はい、皆さんこんにちは、バンビーです。今日もねランクマッチやっていくんですけど、今日はネバネバネット展開をね使っていきたいなと思います。で、まぁ、今回まぁ、ネバネバネット役として、選ばれたのは鬼しずくもなんですけど、まぁ、多分ネバネバネット展開では一番強いんじゃないかなと思います。で、これね、まぁ、選出難しいですよ。でもとりあえずクモ確定の、まぁ、クモジュラスあと1体で、いや、これね、ラティが厄介なんだよな。ラティがネバネバネットが入らないエースっていうのがちょっと厄介で、いや、一番当たりたくなかったんですよね。で、まあ、これは、まあ、鬼しずくものネバネバネットはパオジアンと包み、イーユに刺さるんで絶対投げたいけど、裏がな、ラスト1体が難しい。で、ラティに対して強めなやつがそんなにいないんだよね。まあ、実は、まあ、今回ウーラオス、鋼テラスなんで、まあ、鋼テラス、ウーラオスありなんけど、まあ、エルフンに勝てないと。エルフン考えると、まあ、オーガポンかな。でもね、オーガポンも悪くなくて、相手の構築にいるラティはメガネじゃないんだよね。なぜなら、多分隠密だから。っていうのも、まあ、メガネ候補が包みとイーユイの2体いて、で、まあ、エルフンの追い風と合わせて、多分、イーユイがメガネじゃないかなと思ってるんですけど、マワンボウから来た、オッケーオッケー。まあ、これはね、ネットから入っていけるんで、いいですね。で、まぁ、今回ね、鬼しずくもを使いたかったってよりかは、まぁ、ネバネバネットプラス、まぁ、ステラブリジュラス使いたかったんで、まぁ、組んだんですけど、まぁ、一旦ここは、まぁ、ネットから巻いていきましょう。まあ、このネットからね、入るのは結構強くて、まぁ、相手からするとね、まず、そもそも、ここの選択が難しいと思うんだよね。クイタンから誰を出すのかっていう。エルフン、はい。あ、エルフンはね、オッケーだね。まぁ、なぜなら、まぁ、これエルフンは、アンコールとかあって、まぁ、相手からすると、まぁ、結構いい選択のように見えるんだけど、エルフンってね、オーガポンに弱いんだよね。うん。かママン構築が基本的に、まあ、オーガポンに、まあ、正直弱いから、これネット巻いただけでもうね、試合展開はだいぶ有利だから、あとはラティをどうするか。で、まあ、今回ね、ステラのブリジュラスの強いところ一つ言っておくと、ステラのブリジュラスって、これ誰に引くんだ？もう引けなくね？ステラのブリジュラスって、ステラエレクトロビームで、ママンボを倒せるんですよ。これがね、強い。ちなみに、ガチで誰で倒すかわかんないけど、ママンボウ来るんだったらパワーウィップ打ってもいいが、まあ、一旦ツタコンボでいいかな、安定なんで。はい、追い風。まあ、これは追い風をいなしちゃえば、裏通して、勝てるみたいな話ですかね。はい、ツタコンボ打ちまして、まあまあまあ、いいダメージ入りましたよと。はい、オッケーオッケーオッケー。まあ、いいダメージがまあ倒せましたね。どうなんだろう、急所ワンチャン関係あるかもしれないけど、まあ、その後の試合展開的には関係なさそう。で、はい、バオジャン、もうね、これね、ネバネバネットプラスブリジュラスでね、勝ちなんですよね。いや、これ強いわ。まあ、追い風がね、ちょっとあるんで、まあ、まだ、厄介なんですけど、まあ、ここはね、まあ、オーガポン HB だけど、パオジアンのアクテラ維持特化砕く乱数なんだよね。乱数だから、まあ、これね、まあ、石化でいいです。乱数なんで、はい。いや、これも、勝ったね。うん、多分勝ったと思ってるけど、大丈夫だよな、勝ちだよな。まあ、確かにママンボウ大丈夫と皆さん的に見えるかもしれませんが、大丈夫だよな。はい、石化打って、まあ、いいダメージ入ります。はい、砕く。まあ、耐えたら耐えたでね、これ嬉しいんですけど。おー、待って、意地じゃないか、相手陽気かな、なんか陽気っぽいな。まあ、だったらツタコンでよかったけど、まあ、これね、急所までケアして勝てるんで、これで安定ですね。はい、で、砕く。ね、待てよ。エレクトロビームは絶対当たるから、もう負けないんだよね。で、相手ハチマキ確定してるから、まあ、鬼しずくもで、なんかわちゃっていいか。まあ、適当に枯らして、まあ、イバンの実使ってってもいいか。まあ、でも、追い風がここで止むんで、まあ、赤ブレイクでいいです。なんか変なことしない方が、多分いいですね。てか、耐えんじゃないのこれ。まあ、デンテラーはね、耐えるんだよね。全員 HB で耐えていくんだよね。アクテラ砕くを。はい、オッケー。で、倒して。で、まあ、イバンの実なんでね、これでちょっと削ってと。なんかいいですね。まあ、なんかその、今流行りじゃないですか。ランドアシレーヌパオジアン、ランドアシレーヌメガネ神みたいな。サイクロ2体で回して、エースを展開する構築。まあ、こういうのに、ネバネバネットが刺さりすぎてるんだよね。まあ、相手からすると、イーユイの追い風で無理やり、まあ、なんとかしようっていう風に考えたと思うんですけど、はい。がむしゃらでーす。で、まあ、ステラのね、エレクトロビームでママンボウワンパン、
できるよ。待ってこれさ、まあ、大丈夫だよな、うん、まあ、大丈夫大丈夫、これ勝ち、勝ちだから。待って、ま、待ってよ、ちょっと待って、ね、ミラーコートやばくない？ミラーコートやばいよね。だから待って、これね、冷静に考えよう。ラスターカノンからエレクトロビームでいいよね。大丈夫だよ、ラスターカノンから。待って、一応ダメ系するわ。ミラーコート、はい、ま、これはね落ちますね。もう一回ラスカ打ってもいいんだけど、ラスカが急所に当たったら大変なことが起きるんで、ま、これはステラエレクトロビームで。危ねえ危ねえ危ねえ危ない危ない危ない。ま、相手ちゃんとイバンケアで悪事打ってるのうまいですね。いや落ちる、なんて言ったってこれをダメージ計算して採用してるわけですから。いや落ちるよね、絶対落ちる絶対落ちる。あで絶対当たるから、これは勝ちなわけだよね。大丈夫だよね、ステラエレクトロビーム。これはもうここら辺まで全部考えてちゃんと採用してる。特攻上がるよね、ランスとかじゃないよね。上がったよね、上がったよね、見てなかったけど。大丈夫だよ、これ負けないよ。オッケー、危ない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 。ということでね、しっかりと、ママンボイリーに勝利していくということで、まあいい感じにね、でもネバルマネット生きたというか、まあ、HB オガポンと HB マカ、まあ、HB 軍団が生きたかなっていうところはあるんですけど、まあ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 頑張れたんじゃないかなと思います。対戦相手の茅野さん、ありがとうございました。はい、対戦相手の方が見つかりました。 K さん対戦よろしくお願いいたします。相手の構築あれだな、バンビーキッズうるしさんの構築なんだけど、いやこれね強いんだよな。俺200位ぐらいまで使っててあげたんだけど、これはでもまあネットが刺さってるよね。うん、だから鬼しずくもから入って、まあ買いな考えるとオーガポンは絶対投げたいですね。まあ鬼しずくもオーガポンあと1体で、どうしよっかな、買いな、まあでもこのヨダルでステロマキに行くのもね結構強いんだよな。ステロ巻いて、鬼しずくもで荒らして、まあ、オーガポンのフルパワーで全てを貫いていく。いや、ありだな。いや、ありというか強すぎるな、それ。まあ、でも本当にありなのか。いや、ありだけど、なしだよな、絶対。いや、やったことないんだよな、脳内で考えてはいたものの。いや、ありだな。ちょ、それでやってみろ。ちょ、オーガポン全ベッドセンスでやってみます。対戦相手のKさん、よろしくお願いいたします。やっぱね、3ヶ月目のシーズンともなるとね、やっぱ強いレンタルを使ってる人が増えますね。まあ、それこそもう一人のバンビーキッズ、前期最終30何位の方の、うずうすけしょ海流か、ハレパの、あのレンタルパも結構流行ってるし、とか、普通にね、強いんだよな、偉大党とか。バレてても強いと、オーガポンから来ました。で、これはね、ギリギリ悪くはないけど、別に良くもないですね。まあ、とりあえず、まあ、投げつけるでいきましょう。いやここね結構剣の前してくる人いるんだけど、これねアンコールでケアできてるんで、いやいいですよ、投げつける。はいはいはい。でも俺もねこのヨザルには結構オーガポンでフンドの威力上げないで、かつまあ、岩石とかでも大丈夫だから剣舞してるんだけど、まあ俺のこの方いないからね、まあノーマルタイプに打点がないやつなんていないんでね。はい、オッケー。このヨザルも結構自慢のこのヨザルだね。まあ、どっかのシーズンかなんかで、考えてたやつなんだけど、まあ、とりあえずこれは、まあ、ステロ巻いていきましょう。で、これアンコール打つことで起点にならないから、裏になんか引かれても、まあ、問題はなさそうですね。まあ、相手、どうしようもないからね、剣舞でターン枯れても電光石火がこのヤザルに通らないので、まあ、このオーガポンはもう機能停止になりましたね。まあ、こっちのオーガポンで縛れてる。はい、相手居座った。いや、ま、ここでね、引いたタイミングで命がけとか来たら大変だからね。でもここで相手は気づくんですよ。アンコールステロ投げつける、あと1個なんだと。まあそれはフンドなんですよね。うん、まあなので、まあ多分だけど相手はアンコールが切れたタイミングで引くか、まあでも捨てるしかないのかな。あのフンドだけって見たらね、まあなんとでもなるからね。はい、剣の舞、まあ、なんなら捨てなんか居座ってほしいけど、まあお互い宅なんだけど、まあアンコールしか押せないし、まあ相手下に立ってみると、まあ、フンドしか、まあ、打つ技がないんで、まあ、引けるよねっていう。で、ガチグマがいたら、ここはガチグマ来ますね。ガチグマいる。はいはいはい。まあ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 、ギリギリなんとかなるかな。で、まあ、ラスト1体考えるとネット巻いておきたくて、まあ、ここは、まあ、やることがないんで、まあ、フンドでも打っておきます。で、フンド、ブラム、アンコール、まあ、アンコール打つ必要もないじゃないんだよな。まあ、アンコール打ってもいいんだけど。うん。いや、これね、むずいけど。いや、アンコール打ってもいいな。まあ、打つ技ないんで、アンコール行きますか。で、ここで、アンコールしておくと、いや、このこのヨザルの強みはね、裏に積みポケを置くことなんで、まあ、これだったら、まあ、ウーラオスが強かったんだよね。うん。てか、まあ、ネッ
もよ、ウーラオフとかの選出がこれ一番強かったな。ネット巻いて、あーそうだな、そっちだな、まあ、若干ミスった。ネット巻く、それでよかったな。でここはまあ相手の、まあ、選択とか次第になってくるけど、ここは一旦ね、まあネットでいいかな。ここ相手に座ってきたら、あ、オッケーオッケーオッケー、ブラムになるんで、あの、藁がきするんですよね。で、削れます。で、アンコールしてるからブラム来るけど、ここは、相手テラス切らないんじゃないかな。まあ、アクアブレイク安定ですね。で、これオーガポンがラスト1体誰かと戦うっていう試合展開になるから、まあ、多分有利だと思うけどな、ブラムで相手引っ込める。はい、オッケー。まあ、だったらなんかさっき引いた方が良かったような気がするよ。これ一旦アドもらいましたね。はい、オーガポン来た。いや、火力振ってないけど、ギリ落としてほしいけどな。ちょ、頑張れ、マジで。落としてほしい。ここは。なんとしてでも、落としてほしい。うわー、マジか。足りないんだ、これ。まあ、しょうがないですね。赤ブレイクで行きましょう。あ、でも、マヒと、ネバネバレットで上取れてるんだ。あー、オッケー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 。まあ、鬼沈むは基本的にもう遅いものだと思って、まあ、扱ってるんで、まあ、ちょっと上取れてるか分かんなかったけど、取れてんならオッケーで。まあ、HP ぶっぱなんでね、なんか岩石アックスタイルとか、あ、そうそう、試運転で岩石アックス耐えて、まあ、ネット、アクア、ネットからのバサギリをね、助けまで削るみたいな動きもしたんですけど、まあ、カイナだよね。で、カイナはちょっと考えてて、これね、いや、カイナマジでむずいんだけど、いやー、多分引きなんだよね。ここはドレインパンチ打たないんで、サンダーダイブか、まあ、猫とか。いや、猫はね、全然ある。ちょっとでもダメージ削りたいし、鬼しずくもが引くっていうのは考えづらいし、まあ、テラスとかも様子見したいしっていうので、あ、そうだよね。オッケーオッケーオッケー。これはね、ありがたいですね。で、ここで、まあ、テラスはもう裏に切らないから、ここは、まあ、ホノテラツタコンでぶちかまして、ホノテラツタコン、ホノテラツタコン、で、まあ、真空派遣外に行け、なんとか行け。いや、行くと思うよね。このね、オーガポンね、B 食ってるんですよ。なので、カイナ、いくら最強のカイナとはいえ、まあ、オーガポンの炎テラスとの打ち合いは勝てないぞ。で、ツタコン打って、いや、多分ギリいけると思うけどな。いや、おっき、ドンチ食らって、いや、いけるな、倒せるな。カイナって HP 多いから、あ、いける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 。で、ツタコンで多分落とせるから、ツタコンで落として、鬼しずくもが勝てるかどうかとか。まあ、こうなると、イバンはこの試合生きないけど、オッケー。ネット巻いて、やっぱ対面系の構築は、海流以外が浮いてないと。まあでも、ただ鬼しずくもね、海流マジできついんだけどね。まあ、でも最近なんかね、ケタグリ海流とか、スケショ海流とかばっかだから、なんか鬼しずくもでもなんとかなるかなって思ってます。で、これで炎テラス、ツタコン打つ。で、相手がね、藁ガキしてなくても、なんかギリ勝ってたと思うけどね、ツタコン打つ。相手これテラスでしょ。で、水テラスだけ負けるかな。ねえ、まあ、ネバネバネット巻いてるんで、多分ガチグマよりも鬼しずくもが早い。あ、鬼しずくもだ。鬼しずくもあるある、鬼しずくもって言いたくなるんですけど、あ、ドクテラス。はいはいはい。まあ、レンタルまんまですね。これはね、いや、良かったんじゃない？まあ、相手多分ネット分かってたから遅いポケモンで固めたけど、まあ、ネット対策って遅い対面性能の高いポケモンで固めるっていうのがあるからね。まあ、そういう意味では、まあ、遅い系のポケモンに強い炎オーガポンと合わせるのもいいかなと思いました。で、まあ、今回やってみて思ったのが、まあ、ブリジュラス、そんな強くないかもな、ネットと合わせて。うん。まあ、鬼しずくものネット自体は強かったけど、結局なんか試運転とかも含めて、炎オーガポンで破壊する試合の方が多かったかなと思います。よかったらね、皆さんも、鬼しずくも。まあ、イバンもね、結構ね、2試合目生きなかったけど、生きる試合とかも多かったんで、よかったら使ってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。